今シーズンアスルクラロ沼津の監督をすることになりました中山雅史です。全身全霊込めで勝利に向かっていきたいと思いますし、またこの静岡県東部の地域のシンボルとなれるように、熱い戦いをグラウンドの上で展開していければいいなと思っています。監督就任後初の記者会見で力強く意気込みを語った中山監督。チームは今日から始動し、中山監督は選手時代と同様にチームを盛り上げながら選手たちに指示を送っていました。しんどかったでも気持ちよかったです。全員でいい雰囲気でトレーニングできたと思うし、いやだから本当今シーズン楽しみだなっていうことだけですね。ジュビロ磐田の黄金期を支え、2015年からは6シーズンにわたりアスルクラロでもプレーした中山監督。昨シーズンの15位から巻き返しを誓うチームの指揮官として新たな挑戦が始まります。選手として何らそのチームの勝利、そういうものに関われなかったという自分の悔しさもあります。目標は、まあ、当然高いところには設定してますけど、それを選手に伝えるというよりもまず1試合1試合に集中することが重要かなと思ってます。